毎度ご視聴ありがとうございます。胃の中の蛙、大会を知らずなんていうね言葉ありますがね、私の場合はね、どうやらこの胃の中の蛙、胃の中を知らずというのかな、そういった状態であったようでございましてね、今回ね、歩いておりますのは、兵庫県の内陸部にあります北播磨という地域の中でもね、北部に当たりますかね、どちらかというと山あいと言ってもいいようなね、土地場所を歩いておりますけれどもね、こういったいい天気でございまして、ものすごく気持ちよかったね、本当に。で、何ですかね、思わず深呼吸したくなるというのか、そういったね、ことありますよね。これね、農地にこの白く見えておりますが、霜をかぶっていたのかな、そういった状態ではありました。ですからね、結構気温は低めでありましたけれどもね、それでも、なんかね、野鳥、鳥おるやろということでね、普段結構こういった河川のね堤防を歩くことが多いので、いろんな場所に行く場合でも河川を目指してと言いますかね、何のあてもなくなんて言ってますけれども、事前にね、この辺りだと歩けそうだなというようなことぐらいはね、目安をつけているわけなんですがね、このフェンスのようなものが見えますがね、これはいわゆるこの辺りでは鹿よけと言ったらいいのかな、いわゆるそういった獣たちからね、いわゆる農作物、を守るためにね、あらゆる場所にそういった対策が取られておりますね。そういったそのフェンス越しというのかな、そういった状態の中で撮影したりしているわけですがね、結構今回ね、こういった映像が多いんですがね、これちょ行き止まり、ね、いわゆるこの何ですかね、これ電子柵って言ったらいいのかな、そういったものがありますんでね、皆さん気をつけてくださいね。ヒロじゃないか、あれサザンカに来てるの。これメジロはね、サザンカに来ていたんですがね、このサザンカがね、なかなかちょっと見応えがありまして、いわゆる並木といったらいいのかな、そういった状態でね、ありまして、これも河川沿いにね、植栽されて、おるんでしょうね。メジロの鳴き声がね結構聞こえていたんですがね、その姿は見えずというようなね状態でしたがね、このサザンカの隙間からね、ちょっとこう川面を覗き見るようにね、カルガモを撮影させていただいているんですがね、堤防からねちょっともう少し見晴らしが良ければいいのになと思っていたんですがね、逆にねこのカルガモからはちょうどこうシェルターのようにね、先ほどのサザンカの木がねなっていたのかもしれないですね。ということでね、私今回胃の中を知らずというのをね言ってますのはね、実はね、この場所ね、歌人ね、歌を読む方ね、山口茂吉さんという方のね、歌にちなんだ散歩道、私ね、前編ではないにしろね、歩いていたようでございましてね、こちらかけすの鳴き声がね、いわゆるその名前の由来になっている JJ というような鳴き声がね、後ろで聞こえたので、ちょっとその行方をね、飛んでいった場所をねちょっと狙って撮影しているんですが、分かりづらいですかね、何がどこにいるか分からないけどね、かけすもね結構撮影が難儀なというかな、ちょっと今編集でね、画面を明るくしましたけどね、
なかなか撮影のする機会のね、見ることは多いけど撮影ができない野鳥の一つではないかと思いますがね。まあ青空の中にも映えるこの青いねイソヒヨドリなんですがね、皆さんお分かりいただけますか。まあ、このようなね山あいでもねイソヒヨドリいるんですよ、ね、でそしてね今ご覧いただいております通りね、このような何ですかね、縦看板といったらいいのか、こう細長いねこれね、いわゆる歌がね、表示されているということでございますね。この地域にはこのようにね蛍の里、いわゆる清流ですね、あのカルガモのね泳いでいた河川ご覧いただいたと思うんですがね、その透明度、ね、透き通るような清流でございますね今回はちょっとこのような枝かぶりのね映像が多くなってしまっておりますけれどもね、まあ、カメラマンもうろうろしてるんですけどね、まあ、このように花碑などもね、ありまして、まあ、ふるさとをね、詠まれている歌がね結構あるようでございます、このようにねまあね本当に出るんですよ、獣がね、ですからもう普通にあの歩いていてもね、まあ、鹿とか、まあ、イノシシであったりとかね、まあ、時折この北播磨でもクマの目撃情報はねあったりすることはあるんですが、私はねクマにはさすがに出会ったことはないですが、まあ、鹿とかね、まあまあね普通に見かけますのでね、このいったね、いわゆる北播磨ゆかりの方のね、散歩道といいますか、そういうのがあるのを全然知らなかったね、知らなかったね。まあこれ北播磨という看板を上げている以上ねちょっと恥ずかしいような状態でやったわけですがね、まああの自分の住んでいる地域のことについてねもう少しちょっと学ばなければいけないかなとね。我が生まれし杉原谷に住む鹿は昼さえ村に出でに行けるかもと書いてます。そうだよ、今でもそうだよ。まあ昼でもふるさとね、おそらく農地に家のそばまで鹿がやってくるっていうことをね、読まれた歌であろうと思いますがね。これいい感じの道なんだけど行き止まりじゃないかな、行ってみるかね。ちょっとご覧いただきました、これがねいわゆるサザンカの並木道であったんですがね、めちゃくちゃ気持ちいいやんこれ、気持ちいい気持ちいい言うてますよ本当に。まあ正直今日はね、どないなるかなということで、まあ普段歩いている河川とはちょっとね様子が違う状態であったので心配していたんですがね、これもまあ帰路についているわけですが、トリマっていうのはね私のことじゃないですよ、ね、鳥を取り回っている人のことじゃないですよ、まあ、地域の名前であろうかと思いますけれどもね、帰り際には本当に気持ちいいなんてね言ってましたけど、本当に、まあ、思いっきり深呼吸してね、体の中のいろんな良くないものをね、ほんま洗い流そうというか、まあ、浄化させようというかな、そのような気分になりましたけれどもね、胃の中のおっさん胃の中を知らずということでございましてね、ちょっとこう看板に偽りありということで、まあ、北播磨のことについてね、もう少し知っておかなければいけないかなと思っております。まあ北播磨というのはね自治体名ではなくって複数の自治体のエリアをね言っておりますけれどもね、もっと調べなければいけないかなとは思っております。そういったこともねお伝えできたらなと思っております。気が向いたらまたお越しください。そして野鳥たち今日も一日ありがとう。